君だけが私の歌に翼を与えることができる。ブンダへようこそ。本日紹介します作品はこちらです。オペラ座の怪人。1986年10月9日に初演を迎えたオペラ座の怪人。何度も映像化されている作品ですが、本日紹介しますのは現時点で最後に映画化された2004年版です。監督はジョエル・シューマカー、出演ジェラルド・バトラー、エミー・ロッサム、パトリック・ウィルソン、アンドリュー・ロイド・エバーが作曲した名作ミュージカルです。時は1870年パリ。華やかなにぎわいを見せるオペラ座ポピュレールでは、仮面をかぶった謎の男ファントムの仕業と思われる怪奇な事件が続いていました。オーナーの引退に伴い、芸術に疎い新しいマネージャーのもと新作舞台の初日を迎えようとしていましたが、プリマドンナのわがままにより急遽主役の座に穴が開いてしまいます。そこで代役を務めることになったのがエミー・ロッサム演じるクリスティーン。舞台は大成功のうちに幕を下ろしますが、彼女のその類稀な音楽の才能はいかにして育てられたのか。クリスティーンは音楽の天使というミステリアスな指導者に稽古をつけてもらったからだと語ります。その音楽の天使こそが他ならぬファントムだったのです。ファントムの願いはクリスティーンがスターになること、そして彼女の自分への永遠の愛。しかしクリスティーンの思いはファントムにではなく、初恋の相手でありオペラ座の後演者でもあるパトリック・ウィルソンを演じるワウルへと振られていました。君だけが私の歌に翼を与えることができる。ずっと暗いオペラ座の地下で一人、誰からの愛も受けられずにいたファントムがようやく見つけた希望の光であり、自分の全てを捧げるにふさわしい人物、それがクリスティーンだったんです。長い間孤独に生きてきた彼がクリスティーンへの強い愛を情感たっぷりに歌い上げます。もちろんアンドリュー・ロイド・ウェバーの名曲の数々が寄せては返す波のように物語を揺さぶっていきますし、メインキャストそれぞれの個性的な歌唱も彩りを与えてくれています。オペラ座の怪人をご覧になられた後は、エビータやキャッツなどのその他のアンドリュー・ロイド・ウェバー作品もご覧になってみてください。クリスティーン、ファントン、ラウルの3人の物語がどこに着地するのか、格調高い作りではありますが、敷居が高いとされていたオペラを身近に感じることができる作品、それがオペラ座の怪人です。それではカクテルを作りましょう。使います材料はこちらです。ドライジン、リキュールドローズ、クレームドカシス、そしてライムです。まずはジンから入れていきましょう。リキュールドローズ、バラのリキュールですね。そしてカシスです。今回は作品の格調高さ、上品さに合わせ持ちバラをイメージしてカクテルをお作りします。最後にライムを入れます。
お待たせいたしました。オペラ座の怪人でございます。ありがとうございます。ブンダーでした。それでは今日も素敵な映画と一杯を。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。